改めまして神谷博士です。小野大輔です。あ、何、あ、いる、あ、あごめんごめんごめん、どうもどうも、どうもどうも、あれ、何ですか、普通に帰ってきてるじゃないですか。しょうがないじゃん。まあね、先週ちょっとどうしたんだ、来ましてね、まあちょっとまだごはんザートラジオ、俺に向かってするな、俺に向かってする。まあね、まあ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 、そういうことですよ。お腹出して寝てたのか。うん、というかね、単純にあれですよ、はい、なんかでもあれでしょ、先週なんか杉田君来たんでしょ。そうなんですよ。むしろその方がいいみたいな話をちょっと軽く聞いたんですけど。その方がいいじゃん。え、なんか言ってない言ってない、なんか神谷さん毎週休めばいいんじゃないみたいなさ、杉田さんの方が私いいですみたいな、みたいな、どうせそんな人いたら俺また来週とか休むけど。おい、杉田君が来たらいいじゃん、来週とか。あのね、小野大輔と杉田智和のディアガールストーリーズになればいいんじゃないもん。切れんな。切れやすい言葉になんだ。神谷博士、小野大輔のディアガールストーリーズだから。あ、そうですね。練習は何やったのってね、結構普通にね、あのいつもの番組をお送りしましたよ。あ、いつもの番組、あ、僕いなくても結構平気でした。平常放送で。あ、本当ですか。あ、じゃあ何かあった時は杉田君に頼めばいいんだ、これからは。あのね、その方がなんか数字曲がったりしてね。あ、ぶっちゃけ言っていいですか。何ですか。あの、本当にすいませんでした。何がですか。あの、亀さんの気持ちが分かりました。あのね、あんだけボケられるとイライラする。そういうもんなんだって。でしょ、うん、で特に杉田君だからね。うん、方向性が分かんないじゃん、どこ見てるか。杉田君は分かんないんですよ。だから俺は普通の質問とかをしてみようかと思ったんですけど、うん、普通の質問は結構なんだろうぬる、ちょっとぬるっと入ってくるんですよね、うん、で彼が食いつくものを出した時、瞬間が食いつきすぎてて食い食いって、ああってなって体ごと持ってくる、ダメだーって。そこで面倒くさくなって差を話したくなっちゃうけど、だから台本に戻るんですよ、そこで。なるほどね、うん、ううあの、分かった、本当分かった。よかった、じゃあちょっと帰ってきてよかったってことなのかな。でもね、その、はい、話題の杉田君なんですが、はいはい、あの来週あのゲストで来るみたいな。え、来週ゲストとしてやってくるんですか。来ますね。あ、じゃあまた僕来週休めますね。ダメです。そうだ、だって杉田君に対しては、はい、これ貸し1なんですよ。ああ、神谷さんは今のところ、だから杉田君に不本意かもしれませんが、はい、何か施しを与えなければいけないわけですよ。あ、じゃああれだ、そのメカオノディの、どうした、メカオノディをあげます。ん、付き合ってみる。あ、杉田君と付き合うの。ああ、そうなんだ。じゃあ何、願わくば。願わくばね。うるさいわ。いや、困ったな。おい、着ボイスを悪用するな。着ボイスってこうやって使うんでしょ、だって。用途間違ってるから。あ、そうですか。皆さんはこれ、まあ、来週の杉田君が来ちゃうということなので、はい。はい、まあ、お楽しみに。はい。確保してください。では、早速、ふつおたでーす。はーい。ペンネームゆいかさんです。はい、神谷さん、オノディさん、こんばんは。突然ですが、最近流行りの脳内メーカーってご存知ですか。うん、勝手ながら私お二人のをやらせていただきました。結果はご自分でやってみてください。何それ。これは自分でやってみた方が絶対に面白いですということです。うん、脳内メーカー知ってる。知った、もうね、僕やったことある。あ、本当に、うん、あ、じゃあ自分のはわかる。だから、僕も自分の知ってる。はい、あ、神谷さんもやったことがある。これはプリントアウトしていただいたやつがあるんですけれども、じゃあまず僕から神谷博士の脳内イメージ、はい、悩み食食べるっていうね。あ、ちなみにこの脳内メーカーっていうのは何なのかっていうのを説明しますと、あの、自分の名前を入れてですね、漢字でこう名前入れて、で、なんとかの脳内っていうやつをボタンクリックってやってクリックすると、自分の頭の中にあるイメージ、脳内のイメージを漢字で表して、漢字一文字、一文字でを表してくれて、その漢字の一文字がこう複合体として、こうなんか集合体として、脳を形成してくれるっていうものなんですけども、円グラフとかにも近い感じですかね。そうそうそう、自分の頭の中でこんなことを思ってますよとか、こういうイメージですよっていうのを漢字一文字で表してくれるってやつなんですけども、僕の場合は悩み、食、嘘、エッチ、漢字じゃないね、これね、じゃない漢字じゃないけれども、そういうもので表してくれる、ね、うん、で僕の場合はこの4つで構成されてるんですよ。分かりやすいですね。人間として分かりやすい。なんか欲望を集めましたみたいな感じですね。欲望、まあ、悩み、食、嘘、エッチ、まあそうですね、まあ、分かりやすい人間なんでね、まあ、こんなもんかなって気がするんですけれども。オノディはあのね、僕ちょっと似てるんですよ、神谷さんと、はい、僕はですね、酒、酒、嘘、エッチ、
はい、似てますね。愛、うん、最後愛ですか。愛ですね。あでしかも、うん、この2人の脳内をなんか掛け合わせて、はいはい、2人の相性的なものみたいなのも調べられるらしいんですよ。あそうなんですか。それやったことないですね。はい、でそれをなんか調べていただきました、うん、神谷浩史と小野大輔の脳内イメージ。あ何これ。2人がですね、うん、まず僕がですが、思う思う、そうですね、あはいはいはい、っていう字が一色で重い。あーええー、思われてる俺。あーなんですかね。で、うんうん、一色で埋め尽くされてます。これ珍しい場なんですね。すごいですね。で小野くんなんですが、はいはいはい、思うという字俺から、はい、が、半分よりちょっと少ないかな。であと半分よりちょっと多い感じが欲っていう字です。どういうことなんですかこれ。これどういうことなの。欲が俺はカフィアさんからは思う 100% は思われ、まあ、思ってるのか思われてるのか知りませんけども、まあ、どちらにしろ、はい、うん、思うっていう字で埋め尽くされてますね。俺は 60% ぐらい欲なん欲なんですね。どういうことだこれ。何欲なんだろう。金かな。金かな。亀さんの小銭を狙ってるのかな。小銭っていうね、割と持ってるから。まあ、ね、なるほどね、いつも狙ってますけどね。そしてですね、なんか先週はい、僕の代わりに来てくれた杉田くんなんですけど、うん、来週は。杉田君も来週ゲストに来てくれるんですけども、うん、その杉田君の脳内イメージを勝手にですね調べてですね、うん、プリントアウトしたものがあります、はい、杉田智和の脳内イメージ、半分よりちょっと少ないぐらいが悩みです、うん、まあまあまあ、まあ、悩める人間という感じはしますからね、うん、でやっぱり半分よりちょっと多いぐらいが悪ですね。悪って字あるんだぞ。悪っていうそうですね。これはちょっと面白いね。悩みと悪と悩みと悪です。その2つだけで構成されてますね。いつすげえ。なんかね、悪いことをしようとして悩んでるのか、完全な悪になりきれない、悩んだ上に悪なのか、悩んだ上に悪なのかもしれないな。うわー面白い。そしてですね、ちょっと面白いので調べてみました、はいはい、小野大輔と杉田智和の脳内イメージ。あ、そこなんだ。はい、はい、杉田くん、はい、これまたですね、僕と一緒です。思うという字一色で埋め尽くされますね。小野くんはなんかいろんな人に思われてますね。ありがとうございます、はい、そして小野くん、嬉しいですね、そうですね、まあ半々ぐらいですかね、はい、半分、はい、好き、という字で、あ、女子って書いて好き、そうですね、女子って書いて好きですね、好きって書いてありますね、どうだろう。そしてその半分嫌い。乙女心みたいになってるやんけ。お前らなんだよこれ。ボーイズビーか。恥ずかしいよこっちが。面白い面白いそれ。これ面白いですね。こっちが恥ずかしい、はい、こんな。そして、はいはい、神谷浩史と杉田智和の脳内イメージというのも調べてみましたよ。はい、はい、ですね、うん、おーすごい。どっちから行こうかな。じゃあ神谷さんから、はい、神谷さんはですね、半々です。はい、ね、半分が愛。愛。愛ね。愛ですか。あ、これいいですね。いいですね。先輩からの愛ですね、はい、これはね。で、半分がエッチです。ああ、そうなんだ。なんでもいいんだ、これ。ブレてんだなって。バカ。ムンムンしてるね。で、杉田くんがですね、はい、それに対して、はい、かなりの大半を占めてるのは、はい、70% から 80% ぐらいが、友です。あ、友ですか。はい。友人の友ですね。うん、でちょっとこれ 10% ぐらいかな、うん、10% ぐらいが、女子と書いて好きです。あ、好きですね。好き、はい、であとの 10% が敵って書いてある。なんか杉田君っぽいわ。トモ好き好き好き敵って書いてある。若干的なのもあるね。愛とエッチを与えてるのに。与えてんのにね。与えてんのに。そっか、俺の心と体を与えてるのに。若干的。あいつは若干的だと思って。若干的だと思って。なるほどね。これ面白いですね。ちょっと面白いね。パソコンがある方はですね、脳内メーカーって検索するとすぐに出てきますんでね、うん、自分の名前とか人の名前とかね、入れてね、バンバン検索してみるとちょっと面白いですね。そうですね。皆さんもぜひぜひやってみてください。やってください。はい。